アとアドビスキャン、この2つ結構よく使えるので、こちらの使い方ご紹介をしていきたいと思います。でその状態でシャッターをパシッと押すと、はい、画面を読み取りました。で、今ですねアドビさんが皆さんこんにちは、旅するウェブデザイナーみきみきです。私についてはこちらをご覧ください。こちらのチャンネルではフリーランスを目指している方、何かを始めたい方、ビジネスを加速させたい方に向けてお役に立てるような情報をアップしています。こちらの動画がいいねと思ったり参考になったら、いいねボタンとチャンネル登録お願いします。コメントもお待ちしております。みきみきウェブスクールに入学をしていただき、一緒にスキルアップをしていきましょう。本日のテーマはウェブデザイナーの iPhone の中身というテーマでお送りしていきます。はい、で今日は、私が使っている iPhone アプリについて、詳しくご紹介をしていきたいと思います。というのも私は iPhone をかなり活用して仕事をしています。なのでお仕事に役立つアプリであったりとか、ウェブデザイナーを目指すのであればこのアプリ持っていた方がいいよというアプリまで、いろんなアプリをご紹介していきたいと思います。ここからは画面を使ってご紹介をしていきます。よし、じゃあ今からスタートします。本日ご紹介するアプリのテーマ分けになります。まず一つ目がブラウザです。何のブラウザを使ってどんな風に活用をしているかというのと、どんなアプリを使って仕事効率化を図っているのか、このアプリについても詳しくご紹介をしていきます。加工です。どんなアプリを使って加工をしているのか、あとビデオの加工のアプリなんかもご紹介をします。そしてアドビ系アプリです。私ですねアドビ系アプリかなり活用をしています。お仕事でもそうですし、結構日常で普通にカフェ行ったりとかお買い物してる中でも、このアドビ系アプリって意外と活躍する場面っていうのがたくさんあるんですね。お気に入りのアドビ系アプリ、こちらについてもご紹介をしていきます。はい、ではですねここからは画面を使ってご紹介をしていきます。はい、まずですねブラウザーからご紹介していきます。ベーシックに使っているのはサファリになります。サファリとあとですねやっぱウェブサイトのチェックの時にいろんなブラウザでチェックするっていうのは結構必要なので、Google そして Chrome この2つのブラウザも入れています。はい、でですね、今回ちょっとご紹介しようかなと思うのがこの Google のちょっと便利機能についてご紹介をしていきたいと思います。この Google ですね、検索を普通にしたら、いつも通りなんですけれどもちょっと裏技があって、その他を押して、ご自身の、検索アクティビティだったりとか、シークレットモードをオンにするっていうところがあるんですね。でこちらシークレットモードをオンにする押すと画面が黒くなりました。これ何かっていうと、結構ですね Google とか検索するときに自分が検索するものを上に持ってきたりとか、一回見たことがあるもので上に上がってきやすいんですね。なんですけども、このシークレットモードにすると最近のアクティビティとか検索履歴を反映せずに純粋な検索結果というのを知ることができます。例えば銀座カフェっていう風に検索すると、普通に検索結果であれば自分が見ている、カフェのサイトというのが上に上がってきやすいんですけども、このシークレットモードで検索するともう純粋に Google の中で上位に出てくるサイトから表示されてきます。なので結構ですねこれお仕事でも使えて、自分のブログ、例えばみきみき1021のブログが今何位にあるのかなとか、例えば自分が狙ってるキーワードですね、旅行トルコとかですね、ウェブデザイナーみきみきとか、自分が上位を取りたいなと思っている検索キーワードが今どれぐらい何ページ目のどれぐらいの位置にいるかっていうのを測定することができます。はい、このシークレットモード結構使えるのでぜひ気になる方は試してみてください。はい、で次ですね、お仕事効率化アプリについてご紹介をしていきます。お仕事効率化アプリなんですけども、私はこのジョブというところに、全て入れています。Gmail であったりとかスラックであったりとかエヴァーノートですね、リマインダーとかメモ帳っていうのをよく使っているんですけれども、結構使えるアプリっていうのがエヴァーノートですね。エヴァーノートは PDF を埋め込めたりとか内容ごとにメモ帳を作れたりするのでエヴァーノート結構活躍しています。 iPhone に入っているこのメモ帳とリマインダー、この2つが結構使えるのでちょっとこちらについてご紹介をしていきたいと思います。
まずリマインダーなんですけれども、こちらですね結構使います。で朝起きてやること何するかっていうと、私は朝一にこのリマインダーを入れています。でリマインダーで今日することをバッと書いていって、で、もうどんどんこうですね順番をこう上に変えたりするんですね。もうトゥードゥが優先順位が上の方からもうこういう風に順番を変えていきます。はい。で本当に必要なものっていうのはフラグを立てることもできますですね。右にしてフラグをつけるとフラグを立てることができます。またですねフラグを外すとフラグ解除になります。はい。でインデント解除ですね。はい。でこの中の、こういった感じでユーデミーの中に小項目としてユーデミー書き出しというふうにすることもできるので、大項目小項目っていうふうに分けることもできます。これすごく便利です。あとですね、時間っていうのも設定できるんですね。ここを押すと時計マークが出てきます。ここで今日するのか明日するのか今週末までにするのかっていうふうに、段階分けてトゥードゥを整理することができるので、結構リモートワークでお家で仕事をする方結構増えてると思うんですけれども、リモートワークって自分で自分を管理することが必要になってくるので、いつまでにこれをするというのをしっかり可視化して、自分自身が今日することを昼までにすること夜までにすることっていうのを整理していくと仕事がより効率的に進んでいきます。でそしてもう一つ使えるアプリがメモ帳ですね。このアプリすごくよく使えるんですけれども、これもですねやることメモの、フォルダ分けをすることができます。例えば、メモの中でいられだったりトルコだったりとか、フォルダを分けてその中で自分で必要なメモっていうのを増やしていくことができます。でこのメモ帳のいいところは何かっていうと、自分の、Apple ID で紐付けている例えばパソコン、iPad と全て連動しているんですね。なので Wi-Fi をつなぐとすぐにこのメモ帳の内容がパソコンに移行できるわけです。なので、もう iPhone で移動しながらバッとメモをして、後ほどパソコンでそのメモ帳の内容をコピーして、ブログにあげるっていう風に連動することができるので、このメモ帳はすごく便利です。何かを経由せずにもう Wi-Fi 下で全てがもう連動していくので、パッと思いついたことはメモ帳にメモをして、後ほどパソコンで、ブログを書いていくっていう風にすることができます。まあ、あとですね Zoom と Slack なんかもよく使っているんですけども、こちらについては動画も上げているので、ぜひそちらもチェックしてみてください。続いては加工系アプリですね。もう加工系アプリはエディットっていうフォルダの中にもう振り分けているんですけれども、かなりたくさんあります。もういろんなアプリがあるんですけれども、よく使うのはこのスナップシード。機能が簡単でもうさささっと加工ができるので、スナップシードよく使っています。あとですねインスタグラムで投稿するときは開業がうまくできなかったりするので、そのときは開業くんというアプリを使っています。これ使うともうこれでコピーすると、これ何かあーとかですね、インスタグラムって開業ができないんですけども、これでもう開業するとコピーですね、これで開業してコピーを押すと、インスタグラムでも綺麗に開業が反映されます。あとは動画編集のアプリなんかもちょこちょこ入れていて、今入れているのがインショットとビデオリープとビデオ圧縮ですね。でよく使うのがこのインショットになります。感覚的に動画の編集ができるのでインショットよく使っています。これ有料版にしています。そしてビデオリープですね、これ最近入れたんですけども、このアプリは結構使いやすいというふうに言われているので、ちょっと今から研究して使っていこうかなというふうに思います。 iPad が来たらこの iPad で動画編集やってみたいなって思っています。もう一つがこのビデオ圧縮ですね。海外にいる時とかは結構 Wi-Fi で動画を上げるのがすごく重いので、一回 iPhone に動画を入れて、で圧縮してからギガファイルとかで送ったりします。この動画を小さくするアプリがビデオ圧縮なんですけども、このアプリも結構よく使います。もう最近はですね、もうちょっともう家にいることが多いので、このビデオ圧縮アプリはもうしばらくは使わないんじゃないかなと思うんですけども、まあ、とりあえずは入れています。次にご紹介するのが Adobe のアプリです。Adobe のアプリすごく使えるアプリがたくさんあります。でお仕事をする上ですごく役に立つアプリっていうのがあるので、今回はちょっとそちらをご紹介していきたいと思います。
で結構ですね、アドビのアプリたくさんあるので何がどう違うのかがよくわからなかったりとか、もう活用方法っていうのが結構わかりづらかったりすると思うんですけれども、今回私がご紹介するのが、もういろんなアプリがあります。その中でもアドビキャプチャーとアドビスキャン、この2つ結構よく使えるので、こちらの使い方ご紹介をしていきたいと思います。まずですね、アドビキャプチャーですね、こちらすごいんですよ。はい、まずですね、シェイプっていう風に出てきます。これですね、この、自分でカメラに当てた文字だったり、今白黒になってるんですけども、この読み取ったものをベクター化してくれます。ベクターっていうのはイラストレーターなんかで使う画像データになるんですけども、これすごく使えて、例えばこんな感じで今紙に文字を書きました。ちょっと自分の手書きの文字になるんですけども、これをパシャッとスキャンします。スキャンというかパシャッとシャッターを押します。はい、そうするとこのようにもう自分の書いた文字っていうのを読み取ってくれるんですね。でこちらを編集していきます。切り抜きで少し小さくして、はい、小さくして、でスムーズ化をしていきます。スムージングをしていく。そうするとよりはっきりとした線になります。で調整で少し調整をしていくと、でもしいらない部分がある場合は消しゴムなんかで消すこともできます。で完了をして保存をします。そうすると SVG っていうイラストレーターでパスとして編集できるデータとして保存ができます。クリエイティブクラウドのオンライン上で保存ができて、そのままイラストレーターでまた開いてパスとして編集することができます。これすごくおすすめです。それだけではなくて、このアドビキャプチャーっていうのはもう一つ、あと2つおすすめ機能があって、はい、文字っていうのを押します。文字っていうのを押すと、文字を読み取る画面が出てきました。でここでですね、例えばいいなと思うフォントを街で見つけたとします。こんな感じで、はい、とフォントを読み取ってみます。でその状態でシャッターをパシッと押すと、はい、画面を読み取りました。で今ですね、アドビ先生が今このフォントは何だろうっていう似たフォントを探してきてくれるんですね。でどうでしょう、ちょっと似たフォントありますかね。あ、でもちょっと筆記体っぽいおしゃれなフォントが出てきましたね。すごい。でこういった、近いフォントを見つけて、あ、このフォントいいって、じゃあちょっとこのミスターディハベなんとかっていうプロっていうこのフォントでやってみよう、これ保存しようってすると、このフォントを保存することができます。カメラでかざした先のカラーを色番号で読み取ってくれるっていう機能になります。例えばとじゃあちょっとこの緑のこちらですね、こちらをこうやってかざしてみます。そうするとここの画像の中に今何色が入ってるかっていうのを全部読み取ってくれます。この状態でシャッターを押すと、はい、こちらの、スウォッチの中にどんな色が入っていたかっていうのを表示してくれます。そして一つ一つ色番号っていうのがコピーできるので、この色を使ってウェブデザインで活かすことができるんです。でこれもですね、保存を押すと、カラーテーマパブリッシュに入れることができるので、後でパソコンの中でこの色を使って編集することができます。他にも本当おすすめの機能がたくさんあっても、簡単に言うと、自分のカメラかざした先の、柄、これですね、例えばこの緑のですね、これをパターンにしてくれるんですね。こんな感じで面白いですよね。パターンにして保存することができて、これもデザインとして使うことができますっていうものだったりとか、これブラシにすることもできるんですね。はい、こんな感じでブラシとして使うこともできます。これ結構面白くて、Adobe Capture っていうのはウェブデザインをする方は活用できるアプリなので、ぜひチェックしてみてください。そしてもう一つが Adobe Scan になります。この Adobe Scan も結構使えます。これどういうアプリかっていうと、カメラで
カメラで撮影した写真っていうのを PDF として保存することができます。例えば本の中の、本の中のページですね、ページをこういった形でカメラにかざしてパシャッと撮ります。そうするとキャプチャーをしてくれるんですね。で、自分自身でハンドルをドラッグして境界線を調整します。もう不要な部分っていうのは消していきます。もうこんな感じですかね。はい、はい、でこのまま続行をします。はい、そうするとですね、ちょっとですね歪んでいるんですけれども、これを PDF として保存することができます。 PDF として保存で、文字にもよるんですけども、これを文字として認識してくれて、そのままコピーすることもできるんですね。今テキスト認識していますというふうに出ています。で、例えば今ですね、これを開く場合なんですけれども、これはアクロバットのアプリで開くこともできますし、これピッと押してもらってファイルを読み込み中っていうふうにすると、はい、これですね、スキャンされたデータになりました。で、こちらをですね、はい、ピッと押すと文字として認識しているので、はい、コピーすることもできるんです。すごいですよね。なので文字起こしをする必要はありません。なので、このスキャンアプリもすごくよく使います。 Adobe スキャンですね。あとはですね、まあ、スパークポスト、まあ、以前ご紹介した、キャバナデザインができるキャバナというアプリに似たものですね。これが直感的に簡単にデザインをできるというアプリです。こちらもですね、ちょっと可愛いテンプレートがあったりするので、まあ、こちらもですね、たまに使ったりします。がスパークポストです。こういった Adobe のソフト、こういった Adobe のアプリっていうのは Adobe ID を持っていれば使うことができるので、今ご紹介した Adobe Capture や Adobe Draw で、Spark Post、これぜひ使ってみてください。他にもですね、まあ、Lightroom であったり Photoshop っていうのも使ったりするんですけども、まあ、こちらもまたどこかで解説ができたらなと思います。はい、最後にご紹介するのが SNS ですね。まあ、SNS はもう Facebook から、アメブロから、Pinterest、Twitter、あとはノート、こういった SNS をまとめています。インスタグラムは本当によく使うので、もうホーム画面に下の方にドックに入れています。 SNS も用途によって使い分けをしているんですけれども、いろんな SNS をしているともう何をどう発信していいのかわからない、内容もかぶっちゃうしわからないというふうに思ったりすると思うんですけれども、どこをゴールにしたいのかっていうのをまず決めて、その中で SNS の設計図っていうのを立てると SNS への自分の発信方法っていうのが決まってきます。ここについてもまた、SNS メディアミックスというタイトルで、ご紹介していきたいと思います。はい、今回はウェブデザイナーの iPhone の中身というテーマでお送りしていきました。私自身、今回は私が仕事で活用している iPhone アプリについて詳しくご紹介をしていきました。皆さんのおすすめアプリがあればぜひコメント欄に教えてください。こちらの動画ではフリーランスを目指している方、何かを始めたい方、ビジネスを加速させたい方に向けてお役に立てるような情報をアップしています。こちらの動画がいいねと思ったり参考になったら、いいねボタンとチャンネル登録お願いします。ミキミキウェブスクールに入学をしていただき、一緒にスキルアップをしていきましょう。本日も最後までご覧いただきありがとうございました。